どうも、熊野ネットの鉄です。今回は熊野那智大社別宮の広尾神社についてお話しさせていただきます。広尾神社は那智の滝をご神体とする武者殿神社です。拝殿も本殿もなく、滝を直接に拝む神社です。熊野にはかつては多くの社殿のない神社、武者殿神社がありましたが、明治の末期、今から100年ほど前に神社合祀という神社を統廃合して神社の数を減らすという国の政策のためにそのほとんどが潰されました。広尾神社はその時に潰されずに済んだ数少ない貴重な武者殿神社の生き残りです。熊野那智大社の信仰の大元がこの広尾神社、那智の滝への崇拝です。落差133メートル、一段のまっすぐに落ちる滝としては日本一の落差を誇ります。水量の多い時にこの滝を仰ぎ見るとすごい迫力です。その迫力に古代の人たちは神様を感じたのだと思います。この日は前日に雨が降ったので水量がありますが、いくら落差があっても水量が乏しくちょろちょろで風になびくような滝では神々しさも感じられません。滝の水量は那智の信仰にとってとても大切なことです。しかしながら今、那智の滝は水量の減少が懸念されています。滝の水量は水源域の山のあり方によって変わりますが、現在、那智の滝の水源域の大部分は杉ヒノキの人工林です。正確な数字はわかりませんが、おそらく水源域の 80% 以上が杉ヒノキの人工林です。杉やヒノキは広葉樹よりも水を大量に消費する樹木なので、その分下流に流す水の量は減ります。また、杉ヒノキの人工林は干ばつが不十分だと日の光が地表に届かないので下草が育たず地面がむき出しになります。むき出しの地面を雨粒が叩くと雨水が土壌に染み込みにくくなって雨水が地表を流れるようになります。土壌に浸透する雨水の量が減れば当然山の保水力も低下します。手入れがきちんとされているにしろされていないにしろ水源域における杉ヒノキの人工林の占める割合が高すぎることが那智の滝の水量の減少の大きな原因なのではないかと想像しますが、他にも原因はあるのかもしれません。100年先もこの滝を残したい、そのために何ができるのか、那智勝浦町の取り組みに期待しています。最後までご視聴いただきありがとうございました。熊野に興味のある方は、ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。